ジエーター、去年の台風の時期に犬とぶつかって歪んだまま走ってました。ファンが動かなかったですね。もう夏越えられなくて、しかも水漏れ来たんで交換しました。ついでにバンパーも。はい、ラジエーターと、あとなんだっけ、これエアコンのやつ。